どうも皆さんこんにちは。というわけで今日はスーパードラゴンボールヒーローズオフィシャル Q ポケットワインダーのね発売日でございます。というわけでね、まあ、コンドゥさんとね秋葉原で買い物をしました。というわけで開けていきたいと思います。でね、今回はスリープとあとね付録がね13枚あります。特典としてね、では開封しましょう。はい、というわけでねこんな感じです。いやー豪華すぎるね。まずねこのバインダー表がね、こんな感じ。でね、新キャラの、熱かぶらだっけ。そいつとか、あと、魔人とは、あとね、悟空ゼナとか、ヒーローアバター、ゴッドもいますね。で、後ろがね、超豪華なカプセルコーポレーションのロゴ入りでございます。で、こんな感じでね、特典カードがついてます。一枚一枚、中身出していきましょう。はい、というわけでね、カード紹介していきたいと思います。孫悟空ゼノ、こんな感じですね。ロックオンバースト、ラウンド中ガード1というね。で、アビリティが見切りです。次、孫悟飯ゼノ、孫悟天ゼノ、これね絶好の好気持ちです。トランクスゼノ、ベジークスゼノ、これはね動画撮ったんですけども、初のねスーパーサイジンベジークスゼノでございます。でサイジンの闘争炎でね結構強いです。でフリーズ持ちのバーダックゼノと勝利のフリーズアタックですね。で急所の見極め、時の海洋神、魔人とはこれ使ったんですけどねめっちゃ強かったっす。スーパーエナジー持ちで仕組まれた守りですね。でエナジーが10個あるとね4000、5000与えますね。強い冷静な指示持ちのミラで巨大化魔人ドミグラ2ですね。で悟空ベジットない合体、これはね目玉じゃないでしょうか。ゴッドカメハメハ、2ラウンド目以降パートナーと合体可能、合体後毎ラウンド自分の戦闘力2倍&気力回復、さらに自分の攻撃時に敵チャージインパクトを超速くし敵のガードでダメージ軽減効果を無効にして攻撃する。やばいですね。ね、ぜひ動画も撮ったので見てください。でベジータ、これはねパワーがねえげつないですね。12000の内部になります。でブルマ、これはね UR のブルマと同じなんで、もうね秋葉原でね UR のブルマ50円書いてるの店ありました。やばいっすよね。でヒーローアバターカード、かっこいいっすねこれ。今度から、このヒーローアバターカード使っていこうと思います。しかも、スリーブがね、30枚入りで付いてるのでね、お得でございます。というわけで、今回は、オフィシャルバインダーについてたね、バインダーと、カードのね、セットを紹介しました。良ければね、買ってみてください。多分ね、通販は、すぐ売り切れになると思うのでね、もう近くの店頭に、お早めに。というわけで、また皆さん次回の動画でお会いしましょう。バイバイ!